ヤマト運輸と佐川急便では全国的に宅配物の配送が遅れる可能性があるとしています。また佐川急便では現在、鹿児島県の西之表市、奄美市などで荷物の集荷や配送を停止しています。一方、日本郵便も台風の影響が予想される地域で郵便局の窓口や配達などの業務を休止したり、全国的に郵便物などの配達が遅れたりする可能性があるとしています。